この動画を作るきっかけになったのはズバリこの商品を見つけてしまったからですね。先ほど話した意外なメリットですが、このキューブ実は上から見ると側面の色も同時に確認することができます。どうも皆様こんにちは、遊びとしーです。今回は 3×3 キューブのレビュー動画です。普通ルービックキューブといえばこんな風に黒枠にステッカーが貼られているタイプ、それかその面自体に色が塗られているステッカーレスタイプの2つが思い浮かびます。今日紹介するのはそのどちらでもないちょっと変わったキューブになります。すべて Amazon でたまたま見つけたのですが、もはやこれはルービックキューブなのかと疑問に思うほどの商品もあったので購入してみました。紹介するキューブの URL を動画詳細文に載せておりますので見てみてください。今回紹介するキューブはこちら、チーワリア W ジェリーキューブと XMT 炭素繊維バージョン 2.1、 そしてファインドベターボールキューブです。チーは専門店でも扱われている有名なブランド、残りの2つは Amazon で人気の高いストアです。ストアが掲載している情報を見てみました。まずゼリーキューブはステッカーレスタイプに近いですが、表面がスケルトンカラーになっており、若干内部が透けて見えます。特徴としてはコーナーカットが広い、重量が非常に軽い、乾いた回し心地が特徴のようです。購入した人のレビューを見てみても、ステッカーレスよりも回しやすい、見た目がいい、ただし青と緑が判別しづらいとありました。現時点で総合評価は星5、さすがチーイーブランドといえる評価の高さです。チーイーが販売するキューブは今までいくつも紹介して、どれも素晴らしい商品ばかりだったので今回も期待しています。炭素繊維キューブはステッカータイプの黒枠とカラーの部分を入れ替えたような見た目の商品です。黒色の部分がステッカーなのか気になりますね。このキューブの特徴はコーナーカットが広い、重量が非常に軽い、乾いた回し心地とのことです。この商品説明が先ほどのゼリーキューブと一緒だったので、どちらかが真似したのかもしれませんね。購入した方のレビューを見てみて気になったのは、意外と回し心地が重かったというもの。ネジの調整が必要かもしれません。実はこれ以外にも炭素繊維の商品はあったのですが、これに決めた理由は商品のイメージ画像が面白かったからです。キューブのイメージ画像なのに誰も見向きもせず積み木で遊んでいたり、この画像とかはキューブがちょっと大きく見えませんか？なんとなく面白かったのでこれに決めました。そしてボールキューブ、これは説明不要だとは思いますが、一つ一つのピースを球体にしてしまった商品です。見た目のインパクトは一番ですね。性能面で勝負する企業が多い中で、アイディアや面白さの方向からキューブを作っていく企業も素敵だと思います。こちらは重量が軽く回しやすい、蛍光色、スクラブ表面で1年保証がついているみたいです。Amazon 商品は長くても1ヶ月の保証が多いので、1年間も返品対応してくれるのはすごいですね。この動画を作るきっかけになったのはズバリこの商品を見つけてしまったからですね。見た目の面白さはもちろんですが、商品名に女性専用と書かれているのも変わっているポイントだと思います。基本スペックの比較です。ゼリーキューブは980円、炭素繊維は1280円、ボールキューブは1099円でした。大きさと重さはそれぞれ 55mm72g、56mm 表記なし、60mm76g です。実際に持ってみた感じだとゼリーとボールキューブが同じくらい、炭素繊維はこの2つよりも軽いですね。大きさでは炭素繊維よりもゼリーがわずかに大きく、ボールキューブがさらに大きいです。球状になった分幅が増えていますね。3×3 全体で比較すると、ゼリーとボールキューブは軽い、炭素繊維はかなり軽い部類に入ります。
特に炭素繊維は以前の動画でおもちゃみたいな軽さと表現したワンズキューブ 63g に近い軽さです。軽さ勝負なら有名なブランドのキューブよりもこういった無名ブランドの方が強かったりもします。それでは実際に回してみましょう。まずはゼリーキューブから。思っていた以上に性能面もちゃんとしたキューブです。ネタで作られたものかと思っていましたが、中身の性能は悪くないです。チーというブランドが作るいいキューブを期待して購入しても遜色ないレベルで完成しています。まず、回し心地は普通です。販売元が載せていた乾いた回し心地はあるのですが、初期状態でネジがやや強く締められているのか、ピースの密着度が高い内部構造なのか、そこまでスルスルした軽さはありませんでした。引っかかりはほとんどありませんでした。キューブの柔らかさとコーナーカットの広さのおかげで、磁石なしキューブの中では十分な性能を持っています。これ以上を望むなら、このキューブのメンテナンスを頑張るより、磁石入りに乗り換えた方が早いです。コーナーカット、リバースコーナーカットも GE ブランドの名に恥じない広さを持っています。コーナーカットは広め、リバースコーナーカットは標準的な広さを持っています。ピースの密着度も標準的です。磁石なしなので、ピース同士の摩擦で真ん中の層もつられて時々回っています。ちょうどいいまとまり感だと思います。回転音の大きさはやや大きめです。ピースの擦れ合う音がほとんどですね。シュルシュル系の音だと思います。販売元の情報にありました見た目がいいについては意見が分かれるところだと思います。スケルトンカラーについては据え置き、携帯型のゲーム機を作る業界でも時々出ることがありますが、あまり人気はなさそうです。透けているのをダサいと思う人が多かったり、耐久性の観点から綺麗な透明が作りにくいことが原因みたいです。ゼリーキューブはスケルトンカラーというほどの完全な透明ではなく、曇りガラスに近い半透明な表面をしています。淡い色合いですので、これに調和するお部屋にはインテリアとして飾ってみるとおしゃれになる可能性があるかも。個人的にはこの半透明感は嫌いではないですが、購入者のレビューにあったように青と緑が判別しづらいなとは思いました。6面揃っている状態ではそんなに思わないのですが、揃えている最中に一瞬で判断するときに少し迷ってしまいます。性能面は問題なく使えますが、半透明な表面になっていることをメリットと考えるかデメリットと思うかで分かれそうです。次は炭素繊維キューブを試してみます。目がチカチカしますね。ステッカーではなく枠の細い部分に注目して揃えていくので、バラバラになっている状態だと自分が探しているピースを見つけるのに少し苦労しました。これは慣れの問題だと思いますので、このキューブをずっと使い続ければ解消されるかもしれません。それと黒色部分はステッカーだったのですが、そのステッカーにジグザグの模様にスクラブ加工のようなものが施されていて、キューブの角度が変わるたびに光を反射してキラッキラ光るんですね。揃える最中はこれに結構視線を取られちゃって大変です。ただ完成した状態のかっこよさはあると思います。個人的にはダンスダンスレボリューションなどの音楽ゲームにも使われるネオン文字や記号チックな感じ、強めな蛍光色も相まってエレクトリカルな雰囲気になっているように感じました。このキューブの回し心地は普通です。ネジの締めが強いのか、潤滑油が使われていないのか、初期状態では若干の抵抗があります。ストアに掲載されていた乾いた回し心地という意味は、潤滑油がピースの接地面には塗布されていないことを意味しているのかもしれません。引っかかりもほとんどありません。こちらもコーナーカットがしっかりしているので、ピース同士がぶつかって手が止まることはないですね。滑りの悪さが少し気になるので、潤滑油を持っている人は刺してあげるとちょうどいいと思います。
コーナーカット、リバースコーナーカットも十分な広さがあります。90度ぴったり回していないところでも次の回転へスムーズにつながってくれています。ピースの密着度はやや強めです。購入者のレビューにもありましたように、初期状態ではネジが締まり気味なのか、真ん中の層もつられてしっかり回ります。密着度が高いのはデメリットではなく、回している最中にピースが外れにくくなります。ネジを緩めるときはその加減に注意しましょう。回転音の大きさは大きめです。ピースの擦れ合うシュルシュル音がはっきり聞こえます。それと内部にバネのような構造があるのか、時々金属っぽい音も小さく聞こえます。さて、お待たせしました。ボールキューブ見てみましょ回しにくいです。しかし意外なメリットを見つけました。まず回し心地についてはやや軽いです。丸い形のおかげで隣り合うピースとの接地面積が少ないため、擦れたり摩擦が起きることは少なそうです。引っかかりは結構あります。普通のキューブと比較したとき、丸い形状がピースの可動域を広げているので、キューブが歪みやすくなっています。同じような感覚で回していると、使っていない層が簡単にずれてしまって思い通りに回せなくなります。ピース同士は密着していないのですが、内部でしっかりつながっている感覚があって、1層回した時に真ん中の層も内部から一緒に動こうとするのが原因だと思います。コーナーカットは非常に広く、逆にリバースコーナーカットは狭いです。内部構造がしっかり作られているというよりは、丸い形状の影響なのかなと思います。回した時の音は大きいです。内部構造の音がはっきりと聞こえてくるのと、早く回すほどピース同士のぶつかるガチャガチャ音が大きくなります。センターキャップとの境目は意外と深く、指で開けるのは難しいのでマイナスドライバーなどを使いましょう。中の仕組みは普通のキューブと同じネジ締めタイプです。ストアに掲載されていた蛍光色な表面は本当です。普通のキューブと比べてみてもほぼ全面の色が明るめになっています。ただスクラブ加工というのは分かりませんが、 4×4 キューブの紹介中に出てきたようなザラザラ感はなく、ステッカーレスタイプと同じツルツルした表面です。先ほど話した意外なメリットですが、このキューブ実は上から見ると側面の色も同時に確認することができます。当たり前ですが、普通の立方体なら真上から見た時に側面を確認するのは難しくて、6面完成においてもキューブ全体を傾けて色を確認する時間があります。このボールキューブは球状なので、上から見ても側面4面とも同時に色を知ることができます。これは非常に大きなメリットかなと思います。ここからは個人的な意見ですが、このキューブがもう一回り大きければより回しやすくなるような気がしました。一辺7、8センチあれば歪まないように指の広い範囲を使えるようになるかもしれません。あとは最初見たとき、お菓子のチャイナマーブルがパッと思い浮かびました。色合いもだいぶ似ているような気がします。それかマイナーですが、科学のお勉強で習う金属結晶構造を思い出しました。この3個のキューブで性能を比較しておきましょう。この中で一番競技用に向いているのはゼリーキューブです。やはり一番回しやすいですね。色の判別が分かりにくい点をクリアすれば使いやすいキューブです。回し心地はゼリーと炭素繊維が普通、ボールキューブがやや軽いです。コーナーカットもゼリーと炭素繊維が広く、ボールキューブがより広いです。ただし引っかかりやすさを加えて総合的に見た場合、ゼリーか炭素繊維の方が使い勝手のいいキューブに仕上がっています。ピースの密着度は炭素繊維がやや強く、ボールキューブが軽いです。ただボールキューブは内部で他の層の影響を受けやすいのか、真ん中の層もつられてよく回ります。回転音の大きさはゼリーが小さくてボールキューブが大きいです。
炭素繊維はゼリーと同じレベルですね。今まで紹介してきた普通の磁石なしキューブと比べてみると、ゼリーキューブに一番似ているのは Amazon おすすめ商品上位に並ぶエナッグファイアスピードキューブです。回し心地のシュルシュル感、コーナーカットの広さや回し心地などが特に似ています。ステッカータイプのキューブでゼリーキューブに近いキューブを探している方なら購入しても満足できます。動画のまとめです。今回は Amazon で購入できるちょっと変わったキューブのレビューをしました。個人的にはゼリーキューブが思ったより回しやすかったこと、ボールキューブが意外と回しづらかったこと、そしてボールキューブは側面が見やすいことが予想外でした。これらのキューブはそれぞれがメリットとデメリットを兼ね備えているので、性能よりも見た目が気に入ったなら購入しちゃっていいと思います。どれも周囲の目を引きやすいインパクトを持っています。というわけで、ここまでご視聴ありがとうございました。他にもこんなのあるよとか、このキューブもレビューしてほしいなみたいな情報がございましたら、ぜひコメントで教えてください。次回は今回と同じような変わったキューブを今度はキューブ専門店で購入してきました。次回はより奇抜さが増したキューブをチョイスしておりますのでお楽しみに。それではまた他の動画でお会いしましょう。お届けしたのは遊びと C でした。